浜坂の住宅地を歩く。製鉄の町として発展した福岡県北九州市の八幡には急斜面上の住宅地が広がっています。今回は日本製鉄の専用線が貫く枝光周辺の丘を歩きます。おはようございます。マンボです。前回に引き続きまして、今回も北九州市の八幡編お送りしますけども、ここはですね、鹿児島本線枝光駅。昨日、コロダイ公園から見えたこの緑色の鉄橋なんですけど、旧鹿児島本線の軌道かなと思ったんですけど、そうじゃなくて、日本製鉄のですね、専用線、黒金線の鉄橋でした。この線は、見ての通り古いですよね。橋脚も石積み。学生さんが歩いてますけれどもね、この先にね、山の上に九州国際大学附属高校がありましてね、そこに向かう通学路になっているそうです。古いね。ここまで古い橋？ここから見えるんだ。専用線の黒金線は、この上にあります山。この山の中をですね、トンネルでくぐって戸端の方向に通じてるんですけれども、これがそのトンネルの入り口。八幡製鉄所ができて、その後その工場のエリアを拡大するってんで、戸端の方に工場を作ろうとしたんですね。鉄を作るときにですね、ゴミが出るんですね。鋼材というものが出るんですけど、それをなんとか処分しなきゃいけないということで、この専用線を作って、戸端地区に移して、それを使ってですね、埋め立てに利用したというふうに言われています。で、トンネルがあって、専用線がまっすぐ東に伸びてるんですけど、そのちょうど真上、そこに暴言坂という一直線の坂があります。それで、もうこの辺りがさっき見えたポータルの上ですかね。さっき見ましたポータルの上ですね。鉄橋が見えます。こっから振り返ると、一直線に上がる暴言坂。これはきついよな。でも、斜度はそれほどでもないね。このタイル敷きのスロープと、緩い階段と、そこに沿って車が通れる車道も整備されてますね。よく見えるよ。鉄橋までの感じが。だから、多分これね、トンネルだから普通は、トンネル掘っちゃえば、その上っていうのは自由に使えるんですけど、おそらくね、この道は、日本製鉄、その敷地なんじゃないかな。ずっとね、このトンネル軌道の上を、日本製鉄が敷地で持っているということだと思いますね。なんで暴言坂というのかわかんないということなんですが、おそらく、望む弦、黒っていう字ですよね。黒っていうのは黒金を意味していると思います。黒金とは鉄ですね。やっぱりそうだわ。ほら。お願い。配管及び周辺の異常等に気づかれたときには下記に連絡をお願いしますと。ね、八幡製鉄所エネルギー課エネルギーセンター。やっぱこれね、日本製鉄の土地なんですよ。道路の構造上、車両は通行できません。二輪車を除く。車ダメなんだ。北九州市。この下にね、重要な配管なんかが通ってるからでしょうね。走ってますね。あれは授業に間に合わないから走ってるのか、ね、トレーニングで走ってるのかわかりません。
今日は日曜日だからね、授業はないでしょう。まあ、このように、家の入り口がですね、この坂道に面している家もあります。ということはどうなんだろうな。日本製鉄の専用の敷地から入れるようになってる。そういうことですか？でも、基本的にないな。ここもそうだけど。基本的には、この道からアクセスできないような感じがする。でもこの道もやっぱり車入れないようになってるな。車はこっち来ちゃダメですよと。右が大宮町。ボラードがありますね。うん。ここに、門がね、裏門がありましたね、高校の。で、道はさらに上に伸びてますが、こっから坂道の幅が狭くなります。その原因は、これですね。なんかパイプがですね、見える？これパイプが顔を出してるんですね。配管があるなんて言ったけど、ここでぶった切られております。使ってない。こちらの宅もこっから入れると。どういう契約になってるのかな。日本製鉄さんの敷地使わせてもらえますかみたいな。そういう交渉もちろんね、交渉なしに作ってはいないと思いますからね。こういった車たちは別の坂道から登ってきているということですね。暴言坂。ね、そこから暴言坂ですから、もうここは、右側の車道は、日本製鉄の敷地じゃないでしょうね。左側は敷地、何にもない。空き地。戦場の空き地になってます。そうか、こっから向こうの高校には行けないんだ。こっから行きますね。うん。これがね、専用線の上。振り返るとこういう感じになっていて、まあ、これを歩いていくと、門があるから、ここから勝手に入っちゃダメですよかな。暴言坂の一番上まで戻ってきました。今ね、調べましたらですね、標高約100メートル弱。一気に100メートル登って通学しているっていうのも偉いですね、皆さん。で、集落町並み大岡、天坂の住宅地を歩くですから、本当はこのトンネルの出口がどうなってるかを見たいんですけど、それはですね、鳥に取っときましてね。まずこの枝光の住宅街を歩いてみたいと思います。一番上から30メートルぐらい下りました。ですから標高70メートル、60メートルっていったところですかね。で、ここに、山手の道、枝光日の出1号線という道が通ってます。まあ、山腹の道ですね。こいつをね、左の方に行きます。せっかく登ったんで、こっち行こうか。せっかく登ったんでですね、降りてまた登るってことしないで、まずこいつを横着して東に歩いていきますね。これ枝光から新手の方に行く県道。そこからね、階段が分かれてます。ちょっとこの辺階段がいくつかあるから、行ってみます。古いと思いますよ、間違いない。よいしょ。ね、交差連が。
投げてるね。さあさあ。この辺りは、縦道に階段が何本かあって、だんだんに住宅地が形成されているようです。ここからもう住んでないね。よいしょ。これで終わりかな。これで行き止まりだ。この上がね、高校。この左側にも敷地があるの。よいしょ。家があった。ちょっと石垣の状態がよくわかりますね。これ何積みって言ったかな。この四角いのを45度傾けて積むやつ。小道があると。この階段がある。これで行き止まりかな。はい。行き止まりですね。はい。いい感じ。映画のロケ地にいいんじゃないですか。九州国際大学附属高等学校、九州国際大学附属中高等学校。違うの？こっちが表ですね。尾根の頂に並んでいる住宅地、あれは荒手地区、標高100メートルの天坂の住宅地ですね。ここが尾根線だと思うんですよ。ここから向こうは戸畑区。例になってますけどね。その下側ですね。こちらが、八幡東区の荒手地区。階段。ほいほい、ですね。これが下から登ってくる階段。で、さらに上に階段があって、ひな壇状に宅地化されてるんだけど、この古い石垣の上にですね、張り出すようにして敷地を、増やしてるわけですね。多分こっから墓地が広がってるのは見えると思いますよ。わあ、これは綺麗です。はいはい。いやー、広い。向こうの町は戸畑と八幡の間に広がる山の上の墓地。それではこの荒手地区から枝光の方に下っていきましょう。はい。すり鉢の中に落ちていくように下っていきます。前方の丘が枝光。そっか。荒手と枝光の間に谷があったんですな。ってことはまた登んなきゃなんないんだ。ここ古いね、家がね。おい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 。なんか、社宅っぽいよ、ここ。すごい。社宅がっぽい。これだ。はい。皆さん大好き、階段です。
こはね、新手との間のさっき見たすり鉢状の低地に向かって降りていく階段ですね。いいな。いいなっていうか大変なんだけど、これ。まっすぐじゃなくて、微妙に左右にずれたりなんかして、味わいがあります。当然この辺は空き家が多いですね。こちらも空き家。ここも空き家だろうな。車がある。ここは道路がつけられるんだな。よいしょ。ひな壇状に宅地化されてるね。ここちゃんとひな壇状に宅地化されてる。よいしょ。結構ですね。ね、下の家の2階の屋根の上が、その上側の家の地盤レベルですからね。結構な斜面です。この家古いです。古そうです。それなりの時期ですね。多分昭和初期とか、戦後でも間もないって感じかな。ほら。戦後間もないって感じかな。ここいいですね。ちょっとこっち行ってみようか。ね、ある時期に計画的に作られた宅地。こういう場所がですね、八幡にはちょくちょくあります。これ、マンホールが、ね、マンホール北九州マークですからね。公道、市道。で、このひな壇状の宅地、計画的に作られているわけですけど、その反対側に来ました。ね、ここにもこの坂道があります。かつては階段だったんでしょう。はい。こういう感じね。そしてもうこの向こうはもう谷だね。谷だねってか海だね。そこ枝水の駅。これ下に降りていく階段だ、俺。これ下に降りていく階段。あれ降りていくと、駅の前の道まで降りちゃいます。ちょっと行きたくないな、今。こっち行きましょうか。一回登っちゃうとね、降りたくないんですよ。なるべく。と言いながらやっぱり階段が出てくるんだよな。これ階段で来て、こっちはね、またひな壇状の宅地。平屋が並んでるね。なんか整然としてますね。地形図見ると、戦前は開発されてないようなんですけど、戦後間もなく開発されたと。高度経済成長期とかの前かな。そんな感じはありますね。
見晴らし良くなった。うわ、こんな感じですね。あそこが黒金線の鉄橋。これが黒金線の鉄橋。すごい作り方してるね。よし、一度駅前に下ります。よいしょ。はい、これだ。やっぱこうね、左側にスロープが併設されてますね。いりますね。稲荷大明神。おー、すげえ。ここ道路だけど、滑り止めがある。ちょっと行ってみる？後で行く？交際レンガだね、これね。アーチ。ここにね、レンガ蔵があるんですよ。店蔵でしょうね。レンガ蔵。結構大きい。ああいう開口後から開けてんだろうな。イギリス積みですね。そしてここに階段があると。登ってきます。なんだこれ。この先郵便局まで市道ですね。近道じゃなくて市道。都内でって意味ですね。よいしょ。結構急坂だ。はい、こんな感じ。八幡製鉄所見えますね。正面の住宅地がすごい。これはあれだな。暴言坂の向こう側の集落かな。高台に登るとね、谷の対岸の斜面上住宅地っていうのはものすごい見え方するんですよ。すげーって風に見えるんですけどね。それはお互い様ってことで、こっちもすげーぜって感じなんですけどね。その斜面の住宅地にここ入っちゃうと、その凄さがわからないということです。はい。行けそうなんで行きます。交際レンガの階段。よいしょ。わ。はい、ここ家がある。こっちのお宅があって、こっから行けんのかな？ダメか、これ。人んち行けるか。よいしょ。いけるいける。ちゃんとね、書かれてますよ。通れるように。こういう感じか。めっちゃなんか声聞こえるぞ。お、そっかそっか。ここに出るんだ。はい。枝光日の出1号線という中腹の道。ね。これ暴言坂ね。これ暴言坂。その暴言坂の、西側の街を歩いていきますね。今度は。
赤く塗られてる黄色い段花に印が打ってある例のあれですか、上まで行ってますよ印ですかね。シャドウはこんな感じだな。こうやって見ると大したことないんだよね。はい。お、トップオブザヒルかな。お、滑り止めががっつりされてる。こののり面の上に登っていく道がありますが、これは、登ってもいいのかな。行っちゃうよ。これすごいね。これすげえな。よいしょ。よっこいしょ。これですもんね。はいはい。いけるでしょうか。ダメっぽいね、これ。ここの家で終わりかな。ここで終わりだ。専用線の上の道に来ました。完全にこの道を挟んで住宅地が形成されてますね。これね。あそこがトップオブザヒルで、こうね、この専用線の下をくぐって向こうの住宅地に行くようになってますから。ただ人しか行けないと。ちょっと変わった風景ですな。あんまり見たことないですよ、こういうのは。まあ、ここにね、鉄道が走っててみたいなところはあるかもしれないけど、鉄道走ってないですからね。鉄道はこの下に走ってます。向こうに見える町は戸畑。その先に高層ビルが建っているのは小倉ですね。戸畑側の住宅地もですね、山坂の住宅地として紹介するに値する斜面上住宅地なんですがね、今回はもう力尽きてますので、次回に回したいと思います。で、ここやっぱりそうだね、公務敷地、ね、日本製鉄、八幡製鉄所の敷地ですね。どうしてもね、八幡って言っちゃうんですよね。八幡です。はい。前回の動画でね、八幡っつってね、もういろんな方から八幡です。ね。訂正の文章をですね、載せてんですけどね、それでも八幡です。何人もの方からですね、ご指摘を受けました。本当すみません。ついつい八幡って言っちゃいます。いやー、すごいな、これ。面白いな。これだけ、住宅地があるんだけど、ここの道から入れないというね。これも面白いですな。こっちが入れるんだよな。ここに入れるんだよな。どういうことなんだろうな。どういう取り決めなんでしょうね。ここからは周知行けませんね。そろそろですかね。黒金線が地上に現れるっていうことかな。戸畑側のポータルがあるとこですな。あ、見えてきた。線路見えてきました。こちらが黒金線の戸畑側のポータルです。天堤橋。天坂の住宅地を歩く北九州八幡編の3回目いかがだったでしょうか。前回1回歩いてるんですけどね、改めて地図を調べましてね、そしたらかなりの範囲に斜面上住宅地が広がっていることが分かりました。今回2回に分けてお届けしましたけれども、まだまだありそうです。それではまた次回どっかの天坂の住宅地でお会いしましょう。
さよなら。